私がリーダー？でも人を束ねる役目なんて務まるでしょうか。理想？それなら掲げられるかもしれません。務まるかは分かりませんが、求められるなら全力で。はい、みんな一度心を空にして、準備はいい？出ればどうにかなるし。了解なの。じゃあみんな行くよ。すごく怖いです。緊張して逃げちゃいたいくらいで。そうですよね。みんなも一緒だし、とにかく全力で行きます。はい。それじゃあみんな精一杯、力いっぱい頑張ろうね。そうですね。でも気がぐっと引き締まってやるぞって気分になりますから、いいと思いますよ。はい、みんなで楽しく思いっきりやってきます。あれですね、了解。みんな準備はいいよね。いくよ。自分がリーダー？この晴れの舞台を任されるなんてすごく嬉しいぞ。自分にぴったりの役だぞ。だけにならないかな。他はちょっと自信がないかも。わかったぞ。それじゃあみんな手を出して。行くぞ。私がリーダー。頑張らなきゃ。頑張ります。頑張ろう。あ、そうですか。私しっかりしなきゃって思って。でもみんなにも頼った方がいいですよね。その期待をはるかに超えてみせるわ。私は従順なファンには慈悲深いの。わかったわ。じゃあ行くわよ。はい。ですが、そのような大役、世間知らずの私に務まるのでしょうか。思い切って。そうですね、上に立つ者がうろたえていては皆も不安になるもの。
かしこまりました。この身の限りを尽くすことのみ考えて存分に。はい、それでは皆参りましょう。ここまで来たらやりますけど、先頭に立つタイプじゃないんだけどな。そうきますか。なるほど、物は考えようね。あー、いや、物はいいよ。はいはい、頼まれました。さあ、みんないい？行くわよ。私がですか？あ、でもリーダー役ならもっとしっかりした子がたくさん。守るタイプ、保護者みたいな役目でしょうか。それならある程度は務まるかもしれませんね。はい、それでは精一杯の気持ちを込めて。みんな準備はいいわね。さすが兄ちゃん、先のこと考えないで引っかき回すならアミにお任せだよね。はい、来た兄ちゃん。それじゃみんな、アミの掛け声に続いてね。ビッグなステージ、マミの大人の魅力に賭けたくなったんだね。天然の愛らしさ、つまり大人の魅力ってことだね。さすが兄ちゃん、お目が高い、鼻も高い。じゃあみんな、マミの声に合わせてね。いくよ。いいなって言われてもよくわからないですよ。どうして私なんですか？うまくできるかな。私なりの？それじゃああんまり深く考えないで、なんていうか、こう、普通に。はい、それじゃあ、みんな構えて。いつもの、いくよ。
ちの憧れ、気持ち、みんなに伝えてきます。この声に全てを乗せて、絶対に明日をつかむ気持ちで。それでもやるしかないですよね。最後まで頑張ります。プロデューサー、はい、最後一番あっけな挑戦、よろしくお願いします。ここからもうまくやってみせますよ。ええ、信じます。理想に届くかどうか見ていてください。プロデューサーさん、あなたに見てほしいです。私が失敗したらみんなの努力までパーになる、そんなの絶対に認めないんだから。はい、アイドルはいつだって完璧に期待に応えるもの。このステージでパーフェクトアイドルになります。それでも兄ちゃんだけは見ててくれるよね。兄ちゃんだけはアミと一緒に戦ってくれるよね。うん、みんなの気持ち台無しにする子になりたくないから。見てて兄ちゃん、これまでで一番まっすぐなマミを。頑張ってくれた仲間の気持ちちゃんと分かるミキになりたい。だから、はい、今の私に休息など不要かと。情熱と高揚が力を与えてくれるのです。迷ったら攻めろ、最高の言葉だぞ。成功しても失敗しても一緒だからね、プロデューサMom